目黒蓮がバックナンバーからの楽屋見舞いを笑顔で報告。スノーマン5大ドームツアー、スノーマンドームツアー2024レーズ、開幕。スノーマンの目黒蓮が自身のインスタグラムのストーリーズにて、バックナンバーからの楽屋見舞いに喜ぶ姿を投稿した。目黒蓮がインスタグラムのストーリーズで報告すると、本日11月9日、五大ドームツアー、スノーマンドームツアー2024レーズを北海道、大和ハウスプレミストドーム、札幌ドーム、より開幕させたスノーマン。その楽屋に、目黒蓮主演のフジテレビ系月9ドラマ、海の始まり、にて主題歌、新しい恋人たちに、を担当したバックナンバーから、楽屋見舞い、が届いたようで、目黒蓮はのし紙が見えるように写真を撮りながら、ありがとうございますと感謝メッセージを投稿。楽屋見舞いの後ろに映る目黒の目はとても穏やかで喜んでいる様子が伺える。